こもやっててよかったクモン式。やっててよかった理由は？クモンはまず一人一人がスラスラできるところから無理なくスタート。その時その時の力に合ったプリント教材を自分のペースで自分の力で解いていきます。やっててよかった理由は？